大分市にある大分分屯地に新たに7棟の火薬庫を整備する計画について市民団体が中止を求めました。防衛力強化のため国は大分市にある陸上自衛隊大分分屯地に火薬庫2棟の整備を進めていますが、それに加えて新たに7棟を整備する方針を先日明らかにしました。これを受け整備に反対している市民団体のメンバーが国会での整備計画の審議と計画の中止を求めました。一方、大分市は九州防衛局に対し住民説明会を開くよう要請しています。